後悔はある。やり直しなど何度望んだかわからない。この結末を未来永劫エミヤは呪い続けるだろう。だがそれでも俺は間違えてなどいなかった。僕の道の歌で君が命を大事にすればいいのに、僕の家族の歌で君が愛を大事にすればいいのに。そんなことを言って本心は欲しかったのは共感だけ。欲にまみれた常人のなり損ないが僕だった。助けられるのなら苦しむ人々全てを助けることはできないのかと、あまりにも罪深いそのあり方を。なあ、お前は正しい。俺の思いは偽物だけど美しいと感じたんだ。君の神様になりたかった。こんな歌で君のじゅくじゅく腐った傷はどうなるのか。君を抱きしめたって世間だって何も現実なんて困るもんか。おしゃらに叫んだ曲なんて僕がスッキリするだけだ。欲しかったのは共感の気持ち、でも君を救いたかった。僕は無力だ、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 僕は無力だ。喋ってみたかったんだとかみたいな話。あなたに救われましたと、生きたいと思いましたと。あ、そうかい、変わったのは自分のおかげだろ。よかったな。子供の頃は自分も素敵な大人になると思っていたっていうか、素敵な大人になって自分を救いたいって思ってた。時が経ち僕がなすのはボロボロの泥だらけの自分で、ゲロ吐くように歌う日々だ。何度だって歌った、何度だって歌った、誰かが聞かれるほど歌った、歌った。マミの僕って君の神様になりたかった。こんな歌で君のじゅくじゅく募った痛みが癒せるもんか。君を抱きしめたって世間だって君が苦しいことは変わらないや。涙で叫んだ曲なんて僕も実際好きじゃないや。欲しかったのは共感だけ、それじゃ誰も救えないや。僕は無力だ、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 僕は無力だ。たわけねえ、自らを犠牲にする行為など偽りに過ぎぬ。それを未だ悟れぬとは、筋金の入った偽善者よ。贋作、偽善者か。確かに俺は偽物だからな。勘違いしていた。俺の牽制っていうのは剣を作ることじゃないんだ。俺にできることはただ一つ、自分の心を形にすることだけだった。自分のことより他人が大切なんてのは偽善だと分かっている。それでも、それでもそう生きられたのなら、どんなにいいだろうと考えた。俺の人生が長いものでも、誰もが幸せであってほしいという願いは美しいもののはずだ。俺はなくさない。愚かでも引き返すことなんてしない。この夢は決して、俺が最後まで偽物であっても決して間違いなんかじゃないんだから。少年は言った。死んでいく人を見たくない。助けられる者なら苦しむ人々全てを助けることはできない。ひどい話だ。古い鏡を見せられている。こういう男がいたんだったのだ。答えは得た。大丈夫だよ、父さん。俺もこれから頑張っていくから。